全野球の YouTuber、 あ、どうでもそんな、けど、けど、あ、ポケドーの検証シーズ。全員松井裕樹ジャパン、世界のてっぺん取れる説を検証。日本シリーズも終わり、侍ジャパンの強化試合期間中の2022年11月7日、衝撃の事件が発生した。なんと、テレビ朝日のWBC2023 特集ページで大会出場選手リストが全て楽天松井裕樹になるミスが発生。野球ファンからは、松井裕樹だけで世界に挑もうとしてるの草、二刀流ってレベルじゃねえぞといったツッコミが相次ぐ事態が発生。そしてこのミスを知った視聴者からも動画で再現を要望する声が多数寄せられ、いわゆるポケドー案件と認識していただいたらしい。ということで今回はその期待に応え、松井裕樹だけで日本代表を結成し、パワプロでの WBC にあたるワールドチャンピオンシップベースボール、通称 WCB に挑戦してみることに。視聴者の皆様、松井裕樹は増殖しましたが、登録者も増殖していただけると嬉しいのでよろしくお願いいたします。まずこちらはデフォルトの松井裕樹。これをテレ朝のミスと同様13人に増殖し、松井裕樹投手陣を結成。また野手仕様の松井裕樹こと野手井裕樹はデフォルトの松井裕樹に近い能力で作成。これだけ松井裕樹が多いと相手も混乱するだろうということで、トリックスターの能力を付与することにした。そして増殖した野手井裕樹を各ポジションに配置。正直打力は期待できない上に、彼は左投げ、捕手、二塁、三塁、遊撃のポジションを守るのはハンデを背負うことになってしまうが、投手力で1点を守り抜く野球なら世界の頂点に立つことも可能かもしれない。というわけで、まずは松井ジャパン初戦、韓国との試合をご覧いただこう。いよいよ幕を開けたワールドチャンピオンシップベースボール。松井ジャパンの面々が松井の威信をかけ頂点を目指し戦いを繰り広げる。その大事な初戦の先発のマウンドに上がったのは松井裕樹。立ち上がりは安定感ある投球で2回まで無失点ピッチング。だが3回、ワンアウトからフォアボールとデッドボールを与え、ヒットも浴びて満塁のピンチ。すると3番打者にレフト方向へ運ばれ、走者2人が生還、2点を奪われてしまう。さらに5回にも2番手の松井がピンチを作り、タイムリーを浴び失点を許すと、3番打者には2打席連続となるタイムリーを許し、これで4点目。それでも5回、ワンアウトから1番松井裕樹、甘く入ったチェンジアップを捉え、打球はなんとレフトスタンドに着弾。松井裕樹の一発に松井裕樹監督もガッツポーズ。松井裕樹コーチとハイタッチを交わし、松井裕樹らもベンチで祝福。さらに7回、ツーアウトから松井裕樹、松井裕樹、松井裕樹の3連打で1点を返すことに成功。そして一打が出れば同点の場面で松井裕樹。しかしここはセンターフライに終わってしまい、同点を逃してしまうと、9回は走者を出すも無得点に終わりゲームセット。松井ジャパン、韓国を上回る10安打を放つも噛み合わず、初戦を落とすことになってしまった。なんとか勝利したい2戦目、相手はオランダ。この日マウンドに上がったのは左の松井裕樹。その松井はオランダ打線を相手に力投を続け、5回途中まで無失点投球。だが肝心の松井裕樹らが振るわず、7回まで3発5安打で得点重い展開に。
すると7回裏、2番手で登板した松井裕樹がピンチを作り、1番打者にレフトの頭上を越える一撃を浴びて2点の先制を許してしまう。さらにピンチが拡大し、1番打者の打球を松井裕樹が候補、しかし送球が間に合わず生還を許すと、3番打者にもタイムリー、守備の乱れで失点、4番打者にもタイムリーを浴びて、この回一挙6失点。結局いいところがなく、最後までゼロ更新でゲームセット。松井ジャパン痛恨の連敗で決勝トーナメント進出が絶望的に。残す予選リーグ最終戦は強豪キューバ、苦戦が予想される。しかし松井裕樹から松井裕樹とつなぐ細かい系統で、キューバ打線を6回までゼロに封じ込むことに成功。すると7回、ツーアウトからデッドボールとヒットでチャンスを作り、9番松井裕樹。打球は右中間を破っていき、この間に2塁ランナー、そして3塁ランナーも生還し、2点を先制に成功。こうなれば7回裏を松井裕樹、8回を松井裕樹とつなぎ、そして9回は松井裕樹。きっちり打者3人で仕留めてゲームセット。全敗も覚悟されていた松井ジャパン、なんとか1勝を挙げることに成功したのだった。それでもこの戦績では敗退かと思われていたが、奇跡が起きた。なんと日本、キューバ、韓国が1勝2敗で並び、どういう理屈かはわからないが、日本が決勝トーナメント進出を勝ち取ることに。まさかのミラクルが起き、準決勝に挑む松井ジャパン、その相手はグループ B を1位通過してきた台湾。だが2回、先発松井裕樹が7番打者にバックスクリーンの看板にまで持っていかれ、先制点を奪われてしまう展開に。それでも4回、チャンスを作り4番松井裕樹。打球は左中間を破り、走者が生還し同点に追いつくことに成功。するとここからは両軍譲らない展開が続き、なんと8回までゼロ更新。そして9回も両軍は得点に終わり、1対1のタイスコアで試合は延長に。迎えた10回、先頭の5番松井裕樹が二塁打で出塁すると、6番松井裕樹は送りバント、そして7番松井裕樹のゴロをセカンドが本塁送球も判定はセーフ。ついに大きな1点を勝ち越しに成功。10回裏、守護神松井裕樹がマウンドに上がり、3つ目のアウトを取ってゲームセット。なんと松井ジャパン、まさかの決勝進出を果たしてしまった。ついに迎える決勝戦、その相手となるのはグループ B2 位通過のカナダ。この一戦の先発に松井裕樹監督はあの松井裕樹を抜擢。しかし松井裕樹は初回、2番打者にいきなりバックスクリーンへ運ばれてしまい、先制点をあっさりと奪われてしまう。反撃したい松井ジャパンは2回、先頭の松井裕樹がヒットで出塁。しかしチャンスで後続が2者連続三振に終わってしまい、得点を逃す。するとこの後、松井裕樹らのバットからは快音が消え、凡打の山で8回までノーヒット。そして1点を追う9回、先頭松井裕樹はレフトフライ。続く松井裕樹も
サードゴロ。頼みの熱い勇気も力ないセカンドゴロに終わり、ゲームセット。ここまでなんとか勝ち進んだものの、決勝では凡打まで増殖させ、嘘のように負けてしまった。それはそうと、よく考えればグループ B も台湾が1位、カナダが2位通過って波乱すぎる大会でした。 YouTube 配信で悪行すべて暴け、ガンガン通り詰めろ船越英一郎。